広島県初の野菜ソムリエ上級プロ、育った命は余すことなくいただきます、花井彩美さんの登場です。花井さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあ、今週は人参、じゃがいも、玉ねぎの定番野菜を3つ使ったバリエーションレシピとなっています。家の、ね、定番料理ぜひ増やしてくださいね。そして今日の主食はですね、料理を作るのも食べるのも大好きという気象予報士の岸真由美さんです。よろしくお願いします。今日もペコペコです。いただきますよ。はい、今日も岸さん仕上がってますね。はい、いっぱい食べてください。さあ、今日花井さんに教えてもらうのはこちらです。野菜たっぷり韓国餅炒めということで、原さん、これは韓国風の炒め物ということですけど、まあ、その韓国のお餅が入る以外、味付けはとってもこう子供でも食べられる。そうです、甘いですね。甘みがありますね。辛くないですからね。うん、はい、はい、なのでね、家族全員で楽しめる、そんなメニューになっています。ぜひ皆さんもこのままレシピ覚えてくださいね。さあ、そして今週も素敵なプレゼントが当たります。ラクマキュー。あ、逆でした。岸さん、それはシェイかもしれないですね。キューじゃないかも。RCC のアプリラウで今画面に出ています。今日の料理のポイントクイズに週に3回答えていただくと抽選で豪華なプレゼントが当たります。今週はお肉です。廿日市肉の菊定、広島牛サーロインステーキを3人の方にプレゼントです。広島牛 A5 ランクのサーロインです。ゴールデンウィークに豪華な食事にいかがでしょうか。参加するだけで OK ですので、ぜひ挑戦してみてください。さあ、それでは野菜たっぷり韓国餅炒めクッキングスタートです。はい、じゃあね、今日のね、はい、これが韓国の餅、これトックって言うんですけどね。トックだって言うんですね。僕トッポギかと思ってました。トッポギはね、料理名なんですよ。料理名がトッポギ、うん、でお餅はトック。あ、お餅はトック、そうでね、これね、普通の日本でこう食べるご飯のね、はい、うるち米、うるち米、だからお米のお餅だから、とても扱いやすいですね。もち米じゃないんですね。そうなんですよ。だから本当くっつかないし、うん、こうビヨーンと伸びないし、うん、いいですよ。なんかスープとか炒め物のイメージとかありますよね。うん、まあ、いろんなものに使えますね。うん、はい、じゃあイメージこの棒状の形ですけど、他にもいろいろなんかね、こう丸くてこう平たいのとか、なんかいろいろ種類がね、あるみたい。岸さん、これ使われます？あんまり自分で買ったことはないです。もうこれいいですよ、これ。もう今日覚えてください。使い方ぜひ覚えてください。しっかり勉強します。でね、これね、今ぬる前で10分程度これつけときます。うん、でそうすると後のね、調理の時間が短縮できるので、もちろんね、これつけとくもいいんだけど、つけとくとね、本当に簡単に調理できるのでおすすめです。でぬるま湯10分、ぬるま湯、ネットはちょっとあれかもかな、ぬるま湯ね、うん、こう指をこう入れてね、あ、気持ちがいいぐらいですね。ぬるま湯ですね。そうですね、はい、10分ぐらいつけておくと調理がしやすいということですね。はい、ってことですね。はい、ではまずね、今日野菜ですね。はい、今日ね、ニラがちょっと元気ないな。元気出せよ。出せよ。そんなアントニオ猪木的な方法で野菜ソムリエは野菜を元気にするんですか。話ができますからね。声かけたら結構違うんで、ちょっと元気になってきましょう。元気出せよ。分かった、ちょっと今元気になってきましたからね。そうですよ。もうちょっと他の方法ありそうですけどね。ニラをシャキッとさせる。いやいやいや、これがいいんですよ、声かけるのがね。はい、まあ、でも韓国料理ニラよく使いますよね。ニラ、ニラなかったらね、青ネギでもいいですからね。じゃあ青みでいいわけですね。はい、青みですね。はい、で次ですね、じゃがいもですね。新じゃがですよ。新じゃがって皮薄いので、うん、これたわしてこう綺麗にね、洗えばもう皮ごといきますよ。はい、で皮ごといくとね、崩れにくいし、その皮と身の間の栄養価もね、全部取れるので、ぜひ皮ごをね、おすすめします。でこれ食べやすい大きさですね、このぐらいかな。うん、で本当に水しみですね。本当にね、新じゃが今美味しいですね。もう毎日食べてもいいですね、新じゃがね。なんかでも今じゃがいも高いらしいですね。高いんですよ。なんか去年のね、北海道のなんか天候不順で出来が悪くって、でもね、買い控えずに食べてくださいね。そうですね、皆さんね。で皮ごともね、全部食べるということですね。で玉ねぎですね。玉ねぎもこれ新玉ですよ。なんか玉ねぎも高いけど、新玉ねぎはそうでもないと言いますよね。でもどうですかね。まあでも高いと言ったって知れてますよね。しっかり野菜食べて元気でいましょう。はい、野菜ソムリエらしいこと言いますね。あ、そうだ、岸さんも野菜ソムリエなんですね。そうなんですよ。そう、真ん中の野菜ソムリエプロっていうのを持ってるんですけど。そうなんです。後輩ですか。そうなんです。どうぞよろしくお願いします。先輩、野菜ソムリエ上級プロです。はい、は
い、先輩お願いいたします。はい、大したことないですけどね。大したことないですよね。はい、まあ、ただ広島で一番最初のその資格を取ったのがうちの花井でございます。まあ、あのついてきます先生。年も言ってますからね。はい、ということで、はい、全部でね、人参ね、人参も。そうそう、あの皮ごとですね、はい、こちらは食べやすい薄切りにして、ね、薄切りにしておいてください、はい、で揃いました、はい、でこちらにフライパンに油がすでに熱してますね。ちょっとこれ、はい、熱いかな、はい、で今日ね、うん、お肉あの豚バラですね、豚の焼肉用を使うんですけど、はい、お好みで牛肉でもいいし、うん、何でもいいです。で、あのちょっと今日ね韓国っぽくちょっとね焼肉を使います。あ、豚肉のちょっと厚みのある焼肉を、そうそうそう、それ韓国っぽく。え、そうです。だから羽根さんのイメージで、イメージです。だから本当ね、いや、まあ、牛がいいって言えば牛でもいいですよ、薄切りでもね、何でもいいので焼いてください。鶏はちょっとあれかな、やっぱり豚か牛かな、牛か豚がおすすめ、うん、4本足がいいですね。で、あの厚みのあるちょっとね、そうですね、はい、ちょっと焼肉用のお肉がいいということですね、はい、後からね、これ煮込みますんで、あの表面の色が変わればいいですからね。はい、もうだから焼き色つければいいんですね。そうです、そうです。ちょっとこう、皮をね、しましょうね。お肉も食べて、ね、元気でね。はい、でお野菜入れましょうか。はい、はい、人参から入れましょうか。ニンニクを入れますか。あ、ニンニク入れましょうか。はい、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 ニンニク、はい、ニンニクはおろしニンニク1かけ分です。はい、ね、はい、で、どんどん入れましょう。はい、バサバサ入れましょうね。バサバサ、はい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 、入りました。はい、はい、で、ここでですね、あのニラはね、火の通りがいいので後で置いといて、うん、はい、ちょっとここでね、あの中弱火にしてちょっと蒸しに、蒸し焼き、蒸し焼きで、こうするとね、うん、中であの全然この、水気もね、上がらないので、この中でね、うまく蒸し焼きになりますね。花井さん、ほんと蒸し焼きよくしますよね。そうそうそう、いつも蒸し焼きですね。それで何でしたっけ。あ、そうそう、それで、はい、今日の調味料ですね、うん、まず合わせておくんですね。合わせておきましょうね、ダマにならないようにね。で、コチュジャンですね、これ韓国ですね、はい、これね、甘いんですよ、辛くないの。コチュジャンが大さじ2分の1、はい、豆板醤は辛いですけどね。そうですね、でこれもね、好みで加減してくださいね、うん、はい、で砂糖ですね、はい、砂糖小さじ2分の1、ね、ちょっと色味は辛そうなんですけど、今日の味付け本当甘いんですよね。で、あのおだしちょっと欲しいので、うん、コンソメ使います、はい、小さじ1ね、コンソメですね、コンソメ使うんですよ、うん、なかなかコンソメ でこれを水でね、水が100ですね、はい、でこれ溶かして、まあ、これがなんか、まあ、お出汁というか調味になりますね、はい、はい、これ調味料合わせておくとムラなく味付けできる、うん、そうです、そうです、はい、あの何でもそうですけど、こうやって調味料ね合わせておく方が、ね、いいと思うんですよね、うん、失敗ないですよね。そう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 、はい、岸さんは結構調味料合わせたりします？もう目分量でいっちゃう、だいたい目分量でいつも自分の時はやってしまいますけど、でもやっぱり合わせた方が絶対ちょっと溶けにくいものなんかは、ね、こうした方がいいですよね、うん、そうですね、そうそう、でそうこうしてうちに合わせありましたので、はい、でちょっとねもう少しこれ火を入れた方がいいんですけど、はい、まあ、今日はね後からまた煮込みますんで、まあ、これでいきましょう。ご家庭ではもうちょっと蒸し焼きがおすすめ、はい、そうですね、はい、はい、調味料入ります。あ、また山さんに怒られる。溶けてなかったでしょうね、はい、溶けてないんじゃないかなと思ってましたよ。もうさっさとしないとね、あ、混ぜるのやめちゃったって思いました。そうはい、でニラいきましょうか。はい、はい、はい、ニラいきますね。でトックいきましょう。トック、はい、はい、はい、トック、はい、トックを入れ、はい、ザルに上げて、でそのまんまの形でいくんですね、はい、そうそうそう、うん、だからすごいニラがいっぱいついてる。ニラ、あ、本当だ、ニラ君元気になりましたね、ニラ君元気になる。それでさらにここで蓋をして、はい、だいたい5分ぐらいでねいけると思います。トックだから普通にも何もせずに入れたらいいんですね、うん、そうです、そうです、うん、本当これねいいですよ、難しくないですね、全然難しくないですね、はい、ということで、はい、5分経ったものがこのまま5分ね煮てください。はい、こちらですね、はい、さてどうでしょうか。どうでしょうか。はい、はい、じゃん、じゃん、おー、あー、いい感じですね。結構スープもありますね。そうそう、でね、
これね、最後ね、塩でね、仕上げますよ。はい、塩は大事ですよ。これ塩をちょっと足すだけで、もう味がピューンとね、ピューンと締まりますからね。え、なんか今ね、ディレクターがね、なんかね、あーって言ってるんですよ。なんだろう。ディレクターが、あー入れすぎって言ってる。そう。大丈夫、大丈夫。大丈夫なんですね。大丈夫ですね。はい、ちょっとね、ちょっと水気がね、飛んじゃったかな。ね、結構の塩手前にこぼれてますから、そうそう、大丈夫、こっちには入ってないと思います。大丈夫です、ディレクター。大丈夫です。はい、OK ですね。もうちょっと混ぜてもいいんだけどな。はい、できました。これいい。もうじゃがいもがホクホクですよ、ね、ちょっとね、うん、もうちょっと水分が本当はあった方がいいんですよ。あ、水分がもうちょっとあってもいいぐらい、うん、そう、だからここでちょっとお湯をちょっと足してもいいですね。ちょっとね、煮込み時間なかったかな。煮込みすぎたぐらい。うん、でも OK です。美味しそうでしょ、うん、いい香りがします。いい香りします。はい、で、はい、岸さんに食べてもらうのにね、うん、ちょっとその前に盛り付けましょうか。盛り付けましょう。はい、最後の塩、あれ一つまみぐらいでいいんですね。そうです、そうです、うん、でもなんかね、こぼれましたからこっちにね。その分は分量入ってませんから大丈夫です。まあ、何が起こったかというと、リハーサルではこうやって一つまみパラパラってやってたのを、はい、原さんがこうやって箸でこうやって入れようとしたので、そうです、ね、横からディレクターがつまんで、あ、入れすぎたってなったっていうことで、はい、青山さんの解説でした。はい、はいはい、できました。はい、わー、美味しそうですね。はい、はい、はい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 、ちょっと韓国餅がたくさん見えるところですか。そうですね、はいはい、こちらで野菜たっぷり韓国餅炒め20分で出来上がりです。はい、さあ、今日の材料はご覧のようになっています。ポイントです。今日は定番野菜と韓国のお餅トックを一緒に炒めました。野菜は薄切りに切って火が入りやすくします。そして豚肉に焼き色がついてから合わせて蒸し炒めにして、調味料は入れる前に合わせておくとムラなく味付けができますよ。もちもちとした韓国餅の食感も美味しいです。ぜひ皆さんも作ってみてください。さあ、それでは岸さん、どうぞ。いただきます。美味しそうですね。艶やかに仕上がってますね、うん、あ、お肉と、あ、一緒に食べていいですか、これ。トックを食べ過ぎ？いや、大丈夫ですよ。ですか、お肉とトック。うん。うん、甘い。甘いんですね。食べやすい。うん、ちょっとじゃがいもも。ええ。はい。今日おすすめは定番野菜なんでね、じゃがいもとか。そうですね。熱いですけど。うん、すごい美味しい。美味しいですよね、じゃがいもね、新茶がね、トックがもちっとして、うん、全てをこうやって収めてくれてます。あ、トックがね、うま、ん、み、うん、吸ってるところありますよね、うん、そうですね、うん、トックとても食べやすいでしょ。食べやすいです、うん、これいいですね。いいですよ、うんうん、なんかお腹ボリュームもなんか感が出るから。で、スーパーの、ね、中華コーナーに大抵のスーパーを置いてますから、うん、そんなに珍しいものではなかったみたいですよ、うんうん、これどんな野菜入れてもいいかもしれないですね。キャベツとかね、うん、結構ど、うん、合うと思いますね、うん、はい、いろんな野菜をね、この合わせ調味料でね、はい、やってみてください。おすすめとなっています。さあ、来週のテーマなんですが、フライパンでドーン、ワンパン料理ということで、月曜日は一汁三菜の岸さんにアスパラと鶏のフライパンパエリアを教えてもらいます。こちらもどうぞお楽しみに。新井さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。